今回の結果は本当に残念でした。私はあの噴火で命を奪われたのは本当に悔しい、もっと生きたかったなという夫の思いをいつも感じて生きてきました。この裁判でその夫の無念の気持ちが少しは和らぎ楽になってほしいと思っていましたけれども、今回はその願いが叶わずとても残念に思います。この判決というか裁判を通じて、もう本当に63人の命が奪われ、そして家族やまた友人や本当に多くの関係者たちがこの人生がやっぱりそれで変わってしまったというか、生活も全てが変わってしまった人もいると思いますので、本当にこのことはもっと真剣に受け止めていただいて、国やこの気象庁に対してももっと本当に人の命や生活や人生を担っているそのような機関であるということをもう一度認識してもらってですね、今後の防災に役立ててほしいなと強く思いました。